ここでは進行形をやっていきましょう。まず例文見ていきます。 I am playing tennis。 ここで使われている文法はと言われたら進行形と言いましょう。で、その時の形見分け方は be 足す ing、 ここに be 動詞があって ing があると、あ、進行形だなというふうに判断しましょう。訳はどうなりますかと、私はテニスをしています。普通だったら私はテニスをしますっていう普段の話だけど、今回の場合は私はテニスを、今していますという、これは今の話になるわけですね。現在形は普段の話で、進行形が今の話になりますよと、こういうことになります。で、相性がいい単語はということで、Now、 今の話なんで Now がやっぱり、相性いいですよね。で、その他に前とか when説っていうのが相性が良かったりします。ここでは、進行形は本当は現在進行形っていうのと過去進行形っていう2つがあるんですが、そこはね、もうまとめて現在進行形と過去進行形というふうに学校では習うと思うんですが、もうこういうふうにいちいち分けるのではなくて、もうまとめて進行形というふうにやってます。過去の話の場合の時は前とか when説がぴったりです。現在進行形の時には now、 今の話の場合はこっちがぴったりですと、そういう話ですね。これは、まあ、覚えれたらっていう話はね、緑にしておきましょう。で、じゃあ否定文に変換してくださいと。これは動詞は B 動詞なので B 動詞のやり方と一緒です。 not をつけるだけでいいですね。 I'm not playing tennis。 not つけるだけです。私はテニスをしていますではなくいませんと、やったらいいですね。疑問文に変換してください。疑問文に変換するときはこの B 動詞を一番前に持ってくるだけ。 Are you playing tennis? こういうふうになります。訳はあなたはテニスをしていますかと、E が入っているので進行形、そしてカーが入っているから疑問文というふうに判定しましょう。このね、赤の部分に注目することで、日本語が書いてあって、英語を書きなさいみたいな時にも対応できますね。テニスをしていませんでいるがあるなと、進行形やなと、さらに、否定文やなとか、ここに E があるから進行形やなと、カーがあるから疑問文やなと、まあ、こういう感じですね。日本語の方も一緒に見ていきましょう。で、疑問文の場合は必ず Yes ので答える練習もしていきましょう。B 動詞で聞かれたら B 動詞で答えるということで Yes, I am。 No の場合は No, I'm not。 B 動詞で聞かれたら B 動詞で答えてますね。はい。訳も見ていきましょう。はい、そうですではなくて、はい、私はテニスをしていますと。家の場合は、家、私はテニスをしていませんと。まあ、こういう感じでやるといいですね。ちょっとこれはみ出とんな。ほいっと、こういう感じですね。うん、では、これを隠して見ていきましょう。はい。まず、これを見て、ここで使われている文法は何でしょうか？言ってみてください。さらにこれを訳してみてください。訳言えますか？はい。相性がいい単語、教えてください。まあ、この場合はもう Now だけね、言ってもらったらいいかなと思います。否定文に変換してください。はい、否定文の場合はここにね、あれをつけましょうと。疑問文に変換してください。疑問文にする場合は、あれを一番前に持ってくると。言えましたか？で、それを Yes で答えるバージョンと、はい、No で答えるバージョン。いいでしょうか？大丈夫ですかね？スパッと。じゃあこうしましょうかね。じゃあこれの訳どうなりますか？言えますかね。はい、はい、この訳も言ってみてください。はい、この訳も言ってみましょう。そしてこの訳もですね、こちらの方がいいですかね。ピッピッと。はい、そしたら、例文、まあここまでで基本は大丈夫です。余裕がある人は類題も見ていきましょう。この You are studying English now。 このパターンで、この辺を埋めてみたらどうなるでしょう。で、ここについてはちょっと言っておきましょう。この類題2のところですね。ここ was ってなってますから、
B 動詞と ING で B 足す ING で進行形は進行形なんですが、過去の進行形になっているということですね。過去の時、その時ということですね。彼はその時夕食を食べていましたと、こういう感じになります。はい、ちょっとこれ、はい、こっちの場合は when 節がね、ここにあるんですね。ちょっとこれ色を変えましょうか。ここに when 節があるバージョンになります。はい、when 節があるので、彼の母が came home、 家に帰ってきた時、ボブはテレビを見ていました。あ、これ間違ったな、これ was ね。はい、when 節の場合は過去の進行形、ここが過去形になりますよということですね。はい、まあ普通に進行形と言いましょう。まあこんな感じで、はい、だからこっちを上手に直しておこう。はい、now と then と when節が相性いいですよという話でした。はい、それでは頑張っていきましょう。